では山本さん、よろしくお願いします。はい、はい、山本健二です。よろしくお願いします。ズバリいろんな質問をお伺いしますので、はい、はい、どんな質問が来るかちょっと分かんないんですけど、はい、はい、何でも何でもいいですか。はい、答えられるだけ答えます。お願いします。はいはい、はい、じゃあ、はい、次の質問よろしいでしょうか。はい、お願いします。はい、まあ、よくある筋トレは例えば腕立て伏せ30回やって3セットで、腹筋も30回やって3セットと、はい、いうのはよく自宅でやる筋トレだと思うんですけれども、はい、まあ、ズバリ15秒で効果あるんでしょうか。まあ、なぜ15秒なのか、なぜ15秒じゃないとダメなのかみたいなというものは、まあ、筋肉というものはすごく面白いもので、皆さん例えば回数をこなしますよね。でもそれって何でやってると思います？っていう、筋肉を刺激してそれがすぐに成長するかというわけではないんですね。筋肉を刺激することでぐーって刺激が脳に行くんです。で、脳が、あ、ここは疲れたからより発達させなきゃというふうに伝達するんです。筋トレって伝達のトレーニングなんですね、脳に合わせる。でもみんなだからこそ回数をやってるんですけど、でも回数をやったからってそうではないんです。例えばね、皆さん電球のスイッチを入れるのに、まあ、電気の家の電気のスイッチを入れるのに毎回30回とかってずっとスイッチ入れますか？何回も何回もつけるためにずっと、じゃあありませんよね。みんな一回パチッてつけてその中で暮らしますよね。それが15秒と同じなんですよ。刺激もずっとこの上げ下げ、上げ下げのようにこの波を打つようにするだけではなく、まあいいかもしれませんけど、そうじゃなくてずっと一定で上の状態で一定保った方がすごく効率が良くありませんかっていうことです。それが一番体のね反応があるのが15秒なんです。だからこそ無駄なく、そしてそつなく、ね、疲れ知らずでやれるんです。次の質問よろしいでしょうか。はい、お願いします。はい、メタボを改善したり、まあ、筋肉をつけたりするだけでなく、はい、その上で見せる体を作っていらっしゃいますが、はい、見せる体とは具体的にどんな体を言うのでしょうか。そうですね、簡単に言うと、まあね、皆さん胸を大きくしたいとか腹筋を割りたいっていう部分的な要素はあるんですけども、総合的には見てないんですね。総合的、体を全体的に、例えば腕だけでかくしてもバランスがおかしかったら変なんですよ。それを体をバランス取るっていう形で、そこで一番いいのが黄金比なんですね。せっかく鍛えてて、それで、ね、見た目の印象が変わんなかったら嫌ですよね。そしてその黄金比はもう見ただけで好印象を持たれるんです。それってすごくいいですよね。それがこのトレーニングプログラムでできるんです。なので僕は黄金比という形で皆さんにお伝えしています。